こんにちは。ワイワイの市民リポーター、そして YouTuber もやっております。アンディと申します。今日はですね、なんと石峠レイクランドにやってきました。見てください、この景色やばすぎる。石峠レイクランド、三郷町にあるんですけれども、もう湖が緑で、この山と青い空、半端じゃないです。すごすぎる。もうこれだけでね、来てよかったなと思うんですけど、石峠レイクランドにあるものができたというふうに聞いて今日来たんですよね。でそのあるものっていうのが今が暑いということで、今日これ撮影してるの冬なので、まあ、結構ね外気は寒いんですけど、なんかね暑いものがあるということで、早速探しに行きたいなと思います。では行きましょう。今ちょっと車で移動してレイクランドの中に入ってきました。そこにね、上に耳川温泉あるんですが、そのねもうちょっと下に行って泉の方に向かって歩いているんですよね。というのも奥の方にね、なんかこう塀で囲まれた、ちょっとなんだかよくわからないものが目に入ってきていて、あれは何だろうということで今ですね見えてるんですが、お、入り口の中に人がいますね。ちょっと話を聞いていこうと思います。こんにちは。こんにちは。僕は今日、市民レポーター、そして YouTuber もやっております。アンディです。よろしくお願いします。三郷町観光協会の黒木修一と申します。黒木さん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。まあ、こう今が熱いものがあるということで、この辺を歩いていたらですね、なんかこう木の建物を見つけて、これは一体何になるんですか？こちらがサウナになってて。サウナ、はい。三郷でサウナヤルビーという名前のサウナになります。三郷でサウナヤルビー、変わった名前ですね。そうですね。あとフィンランド語で、はい、湖畔という意味でヤルビーという。なるほど。湖がちょうどありますね。めっちゃ最高の立地ですね。ちょっと中ぜひ見せてほしいんです。はい、ぜひ見てください。あ、本当ですか。はい、ありがとうございます。こちらです。おお、ありがとうございます。おお、すごい。これは木の建物、これ何ですか？こちらがサウナになります。おお、これがサウナなんですね。はい、めちゃめちゃ新しいですよね。そうですね、まだ11月ぐらいなんで。すごいですね、これ場所がもう今入ってきて、この緑の湖とそれを見ながらサウナ。建物の、はい、木、これも新しいんですけど、これはどういったものなんですか？これも全て三郷町産の杉を使って作っております。全部？はい、全部。でこのサウナも杉でできていて、はい、そして三郷町の杉を見ながらサウナに入る。今まだちょっと外側だけなので、中もぜひ見せてほしいんですが。ぜひ見てください。 ありがとうございます。おお、熱気がすごいきますね。やっぱ香りもすごいですね。めちゃくちゃいい匂いする。これ中も2段になってるんですね。上に3人と下に2人で、こちらに1人という形なんですけども、どちらに座っても外が見えるように窓の高さを変えて2段作っております。うん、すごい。こちらが薪ストーブになってまして、で薪が熱源となっているので、電気のサウナよりはだいぶ柔らかい熱が出てくるような感じです。そしてこの上に岩が置いてある。こちらがサウナストーンですね。こちらに水をかけていただいて、ロウリュウですね。今日は特別に薪割りからやってみませんか？はい、わ、ぜひぜひ。薪割りってこうよくテレビとかで見る。そうですね。 あれが、はい、普段はないんですけれども、はい、今回特別に薪割りから。お、じゃあ自分で割った薪で自分で温まって入るという体験ですね。はい、あ、ぜひよろしくお願いします。はい、斧の人生で初めて振ります。軽く、ちょっと危ないので。はい、あ、全然いかないですね。めっちゃ硬いで、これを外す。ちょっともう一回同じようにやってみて。はい、硬っ。
あ、いいですね。いきます。うわー、怖え。めっちゃ怖え。うわー、マジめ、今、行ったと思ったんですけどね。だいぶ良かったですね。おお、行った。これは？これはもう、こうやってもいいです。おお、できた。うわ、めっちゃ重労働。はい、で今ね、10分近くかけてやっと割れたんですが、これを使ってサウナ温めても大丈夫ですか？はい、ぜひ温めましょう、これで。ありがとうございます。では、ぜひ体験させてください。はい。薪ストーブもありますね。さっき僕が結構ね時間かかって割った薪もさっき入れてもらって、横にもちょっとありますね。めっちゃあったかいです。普通の温泉施設のサウナはやっぱ全然違うのはこの木の香りですね。木がまあ熱されるというか、すごくこう熱気でめちゃくちゃいい香りします。そして景色もですね、こう山々があって、正面にグリーンの湖があって、最高です。もう僕ね、人生初かもしれないです、夢のロウリュ。すごっ、めちゃくちゃ一気に温まりますね。めっちゃ最高ですね。やばすぎる。やっぱりこの整ってる間も最高ですけど、景色と音、こうゆっくりね、今日風がゆっくり吹いていて水面がスーッと動いてるんですけど、それとこの山々に包まれて、これ以上ないと思います。至福の時ですね。最高です。まあ、ここにサウナを作ろうってなったのはどういった経緯だったんですか？そうですね、もともとこのサウナの一つ前に、はい、と移動式のサウナがありまして、はい、それが結構好評で、でまあもうちょっと4人しか入れなかったんですけど、はい、こちらのサウナは今6人まで入れて、でもっとこうなんていうんですかね、シンボル的な大きいサウナを一つ作りたいなっていうので、ここに、はい、作りました。でもこの美郷町でどうしてこうサウナを作ろうというふうに思ったんですか？ですね、実は僕もそういう気は全くなくて、へー、でどっちかっていうとサウナ苦手だったんですよ。マジですか？でたまたま、北郷、美郷町北郷の方に、はい、自分でサウナを作ってる方がいて、自宅にですね、はい、でその方の家に入りに行って、今までのサウナと全く違ったんですよ。息苦しさがなくて、で、まあ、ある程度長く入っても、あの何ですか、整いっていうのを知らなかったんですけど、はい、あのふわっていう感じが、はい、水風呂の後に、そうですね、あれ時間が止まるみたいな、はいはい、あれがさらにこっちはもうなりやすい、自然の中でできるのを、まあ、観光の一つとしてやりたいっていうのがありまして、うん、始めたのがきっかけですね。ぜひね、あの美郷町のサウナ、まだ来たことない人、もう来たことある人もいるかなと思うんですけど、はい、来てほしいですね。そうですね、ぜひいろんな方に、はい、来ていただけると嬉しいなと思ってます。本当にサウナも、ま、温度が激熱というよりもこうのんびりしながら素晴らしい景色と一緒に楽しめるという感じなので、いや、やっぱりこう非日常というか、まあ、こうくつろぎたいなっていう時に、まあ、日向市から本当に、まあ、30分ぐらい40分もあれば来れるので、まあ、ぜひたくさんの人遊びに来てほしいなと思います。というわけで、はい、また、ぜひこのサウナでお会いしましょう。バイバイ。